ベジです。今日はですね、2月の14日、バレンタインデー、バレンタインデー。私のバレンタインデーは毎年、うちの奥様がですね、いつもとは違ったちょっとお高いチョコレートを買ってきていただいて、それをもらうっていうのが私の毎年のバレンタインデーですね。そして今年はですね、なんと、もう一つもらうことができました。それがこちらです。こちらをね、送っていただいて、誰が送っていただいたかというと、どん、しんくんチャンネルの、はい、しんくんです。しんくんありがとう。私ツイッターの方でちょっとお知り合いになって、どうだろう、もうだいぶ経つのかな、私がまだ20人、チャンネル登録20人ぐらいの時かな、チャンネル登録していただいて、いつも料理をねご視聴いただいて、でツイッターの方で仲良くなったんですけど、どうだろう、すごく可愛い男の子ね、4歳の男の子ですね。YouTube をやってて、しんくんチャンネルっていう YouTube の方をやられてて、あとねキッズモデルにも今チャレンジされてるそうなんですよ。で一生懸命ね日々頑張ってる姿をね、YouTube の方を上げていただいて、まあそれを私見るのがね楽しみなんですよね。まあうちの息子はもう今次も専門学校に上がっちゃって、もう大きくなっちゃったんで、うちの息子がちっちゃかった頃のことを思い出しながらね、いつもしんくんの動画を見てます。そういただいたのがこちらのチョコレート。このチョコレートもねどうも手作りらしいんですよ。でまあしんくんチャンネルの方ねリンク貼っときますけど、一生懸命作っていただいたみたいで、しんくんの、ママちゃまとしんくんで、どうもこちらね娘さんお姉ちゃんが詰めてくれたみたいで、すごい可愛い袋こんな感じかなになってます。で中身出してみますね。よいしょよいしょよいしょ、おっ出てきた出てきた、こんなのになってます。私ちょっと中見てないんで初めて見るんですけど、ちょっと開けてみますね。おっおっと、メッセージ、あメッセージカード、これキーホルダー、キーホルダー、かわいいキーホルダーが入ってました。あとメッセージカードですね。ベジーさんへ今回初めてしんくんと作ってみました。ぜひ、奥様と食べてもらえたら嬉しいです。これからも仲良くしてください。ありがとうございます。こちらこそよろしくお願いします。とどうなんて書いてあるの、キーホルダーをいただきました。で肝心のしんくん手作りチョコレートが、よいしょ見えるかな、こちらです。しんくんありがとう。動画の中でね一生懸命作ってくれてましたもんね、ありがとうございます。これいちごの、これゾウさん、ゾウさん見えるかな、こんな感じ、後ろなんかねピカピカしてる、ゾウさん、動物のチョコレート。あとねこういうかわいい、あこれ大きい、大きなチョコレートもいただきました。見えるかな、うん、こういうのがねいっぱい入ってる、いっぱい入ってる、なんかこういうかわいい、かわいい箱に入ったチョコレートもあります。でね今回ねチョコレート以外にもママちゃまがいっぱい入れてくれて、どれにしようかな、これ先行こうか、イデアの中ね、ラーメン、生ラーメン3食入り、こちらの方ですね。こんな感じかな、これ料理動画作ろうかなね、これ別で私料理動画の方作りますね。そしてまたちょっと、アップする、編集してアップしたいと思います。美味しくいただきます。それと、スターバックスのハウスブレンド、私コーヒー好きだっていうのをずっとねツイッターの方で毎回つぶやいちゃって、多分
入れていただいたんだと思います。どうもありがとうございます。まだあるんですよ。これはね、これはなんだろう、こういうやつ、スリランカ、これは紅茶ですね。紅茶、はい、こんな感じ、あ、見えるかな、こんな感じ。紅茶の方もいただきました。見えるかな、こんな感じです。いっぱいいただきました。しんくん、しんくんママちゃま、本当にありがとうございます。これね、大事に大事に食べますんでね、しんくんありがとうね。はい、今回ね、いっぱいいただき物いただいたんですけど、そのしんくんチャンネルね、僕毎回アップされると見に行ってるんですよ。その中でね、一生懸命チョコレート作ってくれて、そしてまああとキッズモデルとかもチャレンジされてて、すごく元気のいい4歳の男の子なんですけど、ちょっと私心配なことが一つあって、しんくんじゃないんですけど、ママちゃま、ちょっとね、体調の方があましよろしくないみたいなので、いつもね、子供っていうのは、お母さんの、ね、姿をいつも見てますので、いつもママちゃまが笑顔で、そしてしんくんが笑顔でいられるように心がけてあげてください。見てないだろうなと思っても、子供しっかり見てますよ。私もいろいろとね、病気したりとか悩んだことありましたけど、やっぱりしっかり息子は見ててくれて、今はすごい協力してくれてますね。ママちゃまもやっぱり自分が笑顔じゃないとしんくんも笑顔になれないので、自分の体をまず第一に、ね、で笑顔で頑張ってればしんくんもちゃんと見ててくれます、ね、だから健康第一で頑張りましょう。はい、どうも今日はありがとうございました。またね、美味しくもらって、今度はねホワイトデー、ホワイトデー私作って、しんくんにクッキー初挑戦。私ね、ちょっとお菓子苦手なんですよ。まあうちの奥様に教えてもらって、ホワイトデーしんくんにクッキーを送ります。またね、楽しみにしててくださいね。それで動画もアップしますんで、その後しんくんに、クッキーをお届けできると思います。ちょっと今日は短くなりましたけどね、またお付き合いいただければと思っております。チャンネル登録、高評価、どうぞよろしくお願いいたします。またねー。